こんにちは、サックス講師の正木恵麻です。今回はマウスピースの各部名称とその効果についておさらいしようという動画の2回目ですね。で、1回目の方は下の概要欄の方にリンクを貼っておこうと思うんですが、マウスピースのオープニングですね、ティップオープニング、あとはフェイシングについての効果っていうんですかね、とか種類とか、一緒におさらいしたんですが、今回は、後半編ということでですね、もう少し、先に行こうかなと思います。そして次はバッフルですね。こちらもお待ちかねのじゃないんですけど、バッフルという言葉はね、開きの次によく皆さん耳にするんじゃないかなと思うんですが、実際バッフルってどこの部分のことを言うのかと言いますと、最初の息の通り道っていうイメージですかね。なので息が共鳴するのはそのもう少し後、このマウスピースの胴体部分っていうんですかね。バッフルの特徴というのは大きく分けて、ハイバッフルとローバッフルとあって、ハイバッフルというのは息の最初のその通り道っていうか狭いのハイバッフルと言いますね。なので息の勢いがバッとついて力強くて明るくてパワフルな音が出るけれども、その分息のコントロールが難しいと言われていますね。ローバッフルというのは息の通り道が少し広くなるので、こうエッジの効いたパワフルな音というよりかは少し柔らかみのある温かい音になって、でコントロールも少ししやすいというのが大きな特徴です。ただバッフルもハイバッフル、ローバッフルの2種類だけではなくて、実は形が4種類あるんですよね。一つはストレート型ですね。こうまっすぐに彫られている形で、もう一つはロールオーバーですね。最初がちょっとだけ先端が少し狭くて、それからその後はちょっと急斜面みたいな形になってます。ステップ型というのは入り口はだいぶ狭いところがちょっと続いて、そのちょっと上からガクンと胴体の方に向かって掘られているような形ですね。で、バレット型ってちょっと、ね、言葉で説明しにくいですけど、絵を見ていただけるとわかると思うんですが、こう U の字型にこう掘られている形です。で、このバレット型って私自分のマウスピースで買ったことがないんですけど、有名どころだとベルグラーセン、あとはテッドグラムとか、あとは、ウッドストーンも、このバレット型のモデルを出しているみたいですね。じゃあ、私が持っているマウスピースの中で、チェックしていきましょう。まず1個目、この私がいつも使っている ESM はステップ型ですね。こっからガクッとここに向かってこう深く掘られて、リードをつけるとここの入り口はすごく狭くなってます。次にセルマー、セルマーはもう完全なストレート型ですね。入り口からこうスーッとね、急斜面になっていますね、この中が。そしてクラウドレイキー、クラウドレイキーはこれは一見するとストレートかなと思うけれど、どうだ、ちょっとだけここカーブしてるんですよね。入り口がちょっと狭くて、こっからこうグッと下に降りてきてるので、ストレート寄りのロールオーバーかなーみたいな気がします。そして柳沢のメタル、柳沢のメタルはこちらはちょっと情報があって、これはロールオーバー型、最初はまっすぐなのかな、でこっからちょっとガクッと下の方に下がってるんでロールオーバーなのかな。そして最後オットリンク、オットリンクもこの製品ページに情報があって、こちらもロールオーバー型みたいですね。こんな感じでバッフルも4種類の形があるんですが、ちょっと吹き比べをしてみようと思います。吹き比べるのはこのメインで使ってる ESM とクラウドレイキーですね。で、これ両方とも開きは全く同じなんですよね。開きが全く同じ広さだけれど、 ESM の方はバッフルがステップ型で、クラウドレイキーの方はストレート寄りのロールオーバーですね。なので、まあ、材質もラバーですね。で、マウスピースのこの太さも、まあ、ほとんど同じだけど、このバッフルの形状が違うことによってどんな違いがあるかなと
いうのを、吹いてみたいと思います。こんな感じで2つ吹いてみたんですが、ESM はやっぱりコテコテのハイバッフルというか、まあ、明るい感じですね。エッジの効いた明るい音という感じで。で、クラウドレイキーの方はエッジは効いているけれども、ESM よりはこう明るいというよりかはなんかちょっとパワフルで、でもどことなく落ち着きも感じるみたいな。あの音をね、言葉に表すって非常に難しいですよね。ね、温かい音って一言で言っても、人によってその温かみを感じる音っていうのも違いますしね。チェンバーというのは、息が一番最初に共鳴する部分ですね。で、チェンバーの、大きな特徴は、この容積が狭いと明るい音で、広くなるとちょっと落ち着いたダークな音が出るというのが大きな特徴ですね。で、こちらの、チェンバーにもスモール、ミディアム、ラージとあるんですが、スモールの方が音量が出る感じで、ラージになると音量というよりかは音の太さが増すというような、ね、特徴があるそうです。で、このチェンバーにも形状が4種類あるんですよね。まずラウンド型と、スクエア型、そして、馬のこの蹄の形に似ているということで、馬蹄型というね、3つ目、そして、フラットサイドウォール型っていう、この4種類のチェンバーの形状があるんですが、まずは私がメインで使っている ESM ですね。これはサイドウォール型ですかね。四角でもないし丸でもないし、この両サイドがちょっと狭くなっているんですよね。なので、チェンバーの大きさとしてはスモールに値するんじゃないですかね。そしてクラウドレイキー、これは馬蹄型かな、サイドウォールっぽいけれど、容積はそんなに広い感じがないので、どちらかというとスモールかな。そして柳沢のメタルですね、これはスクエア型ですね。四角っていうのがよくわかりますよね。容積的にはラージ寄りな感じがしますね。そしてオットリンク、オットリンクはこれラウンド型ですね。ちょっと画像だとわかりづらいですけど、本当にまん丸くトンネルのように掘られています。で、容積もこちらはラージじゃないですかね。あのバッフルも、バッフルをこう掘る時点でこのチェンバーの容積を広くするために深めに掘ってあるっていう、情報が、あのメーカーの情報で載っていたので。そして最後にセルマですね。これも綺麗なスクエア型ですね。形状も違うし、あとは、形状が同じでも、容積が広いとか狭いとかっていう違いもあるので、マウスピースをお店で選ぶ時の検討材料の一つとして、見ておくといいんじゃないかなというところですね。ただこう自分で吹いていて、まあ、個人的な感想としては、ラウンド型はやっぱりあの音のスピード感というのは出しにくくて、まあ、落ち着いていますね。で、あのフラットサイドウォールとかこう狭くなっているものの方が勢いとか音の明るさは出るけど、その分コントロールがちょっと難しいというような、大きく分けるとそういう印象はありますね。ですが、ティップレールというのはこのマウスピースの先端のこういうの幅ですね、
幅が狭い方が音のニュアンスがつけやすいっていうのはありますね。で、音の立ち上がりとか、あとレスポンスが早い反面、コントロールが難しいっていう、そういう状態になりやすいですね。まさにこの、ね、柳沢のメタルなんかは、そういう感じがしますね。バッフルはローバッフルなんだけど、やっぱり普通のラバーのマウスピースよりもリードミスが出やすかったりコントロールが難しいというのはこのやっぱりティップレールですね、が細身にできている、まあ、狭いというのが、まあ、一つの、特徴なんじゃないかなと思います。幅が広いと音のボリュームとかニュアンスというのは出しにくくなるんですが、全体的に音が安定するというのもまさに両極端ですが、オットリンクなんかはまさにそうですね。まあ、ティップレールも結構広めですし、あとこの音の共鳴するね、チェンバーも結構あの容積を大きく取っているので、まあ、かなりどうだろうな、真逆といったら ESM、 柳沢のメタル、このあたりはちょっとかなり真逆な、同じジャズ向けマウスピースですけれど、キャラクターが全く違いますね。そしてあと2つ、少し細かいところの、名称なんですが、このマウスピースの内側の両面っていうんですかね、ここをウォール、まあ、インサイドと言いますね。息の流れとか抵抗感を作る場所という感じですね。で、ここに関しても各モデル微妙に作りが違うという。そして、最後にウィンドウですね。このマウス、リードをつけた時にマウスピースとリードが接していないこの空洞の部分、まあ窓っていう感じなんですけれど、ウィンドウが広いと音の抜けが良くなって、狭いと音質がまとまりやすくなるという、ウィンドウっていうね、名称の部分もあるという。こんな感じでマウスピースの各部名称とその効果を少し、おさらいしたんですが、自分にぴったりなマウスピースっていうんですかね、に出会えるっていうのはなかなか難しくて時間がかかるものなので、ある程度吹きやすいなと感じるマウスピースを、そうですね、半年とか1年とか使ってみて、まあ、あまりこう頻繁にあのマウスピースを変えないというのも、上達の一つの近道かなと思います。また今回、ご紹介した、5種類のマウスピースに関しては概要欄に貼ってある楽天ルームの方でもご紹介していますし、あとは他にご質問とかご相談などありましたら公式 LINE の方もやっていますので、ぜひ、そちらの方もご覧になっていただけると嬉しいです。今日もここまでご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。